したまえ。どうですか、お日様。私は光の心のどこか。さあ、エケイオス。何を。かの者の傷を癒したまえ。傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。帝国の部を大陸に示さねばならん。闇を照らす聖なる力よ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
の渦よ巻き起これ。お日様。今まで魔術を教えたも確かに。強大すぎる魔術。やりおるわ。皆に誇れる将軍であらねばならんか。俺の一撃を闇を照らす聖なる力よ。俺は強くならなきゃいけねえんだ。大地の牙よ、食らいつくぜ。手にかかる光栄
者に力を。我が魔力で闇